こんにちは、エンタメゴシップニュースです。自民党の総裁選で勝利すれば、史上最年少総理となる小泉進次郎元環境省43。彼は、若さと改革派のイメージを強調している。しかし、過去の発言や人脈を改めて確認してみると、世間に見せているイメージとは異なる実態が見えてきました。総裁選が始まってから、企業が社員を解雇しやすくする解雇規制の見直しを公約に掲げた小泉進次郎氏が批判を浴びていますが、国民にとってさらに心配なのは、彼がこれまで年金の大幅な改悪につながる主張をしてきたことです。進次郎氏は2016年に安倍政権下で、2020年以降の経済財政構想小委員会、通称小泉小委員会を設立し、年金を含む社会保障改革案をまとめました。その後、自民党の人生100年時代の制度設計特命委員会事務局長や厚生労働部会長を務め、人生100年型年金・勤労社会保険制度、子ども保険といった新しい提案を行ってきました。特に注目すべきなのは、この年金改革の内容です。進次郎氏が提案している年金改革の主な内容は次の4つです。1、年金の受給開始年齢を80歳にする。2、富裕層は年金を返上。3、年金保険料は一生払い続ける。4、非正規社員にも厚生年金保険料を課す。中でも最も議論を呼んでいるのが年金80歳受給開始です。進次郎氏は2018年に自民党厚労部会長として出席した国策研究会の懇談会で、現役世代の定義を18から74歳に変更する方が現実に合っていると主張し、年金受給年齢の引き上げを提案しました。私たちは年金の受給開始年齢を80歳でも選べるようにするのがいいのではと考えています。60歳から80歳の間で自分で受給開始年齢を決められるようにするという考え方ですと進次郎氏は述べています。一部のメディアでは誤解して報道されましたが、これは80歳まで年金が受け取れないという意味ではなく、80歳まで受給を遅らせる選択肢を増やすという提案です。しかし、80歳受給開始を選べるとしても、実際には年金が大幅に減ることを意味します。現在の制度では、65歳の受給開始を1ヶ月遅らせるごとに年金額が 0.7% 増えます。例えば75歳から受給すれば 84% 増え、80歳受給開始が可能になれば 126% 増える計算です。月々の年金額は2倍以上になりますが、冷静に考えてみてください。80歳から受給を始めても、男性の平均寿命は 81.09 歳です。65歳から受給を始めれば、平均寿命までに16年以上年金を受け取れるはずが、80歳受給開始にすると受給期間はたった1年しかありません。結果として、生涯で受け取れる年金総額は大幅に減ります。それを理解した上で80歳も選べるようにしたと堂々と主張されても困ってしまいますよね。2017年には年金を必要としない富裕層に年金を返上してもらい、そのお金を子育ての財源に充てる制度を考えている。2017年8月25日付朝日新聞と発言しています。実は小泉進次郎氏の年金や社会保障改革には裏で支える人物がいます。その一人が元財務官僚で、現在は官房副長官を務める村井秀樹氏です。村井氏は小泉小委員会では事務局長、人生100年時代の制度設計特命委員会でも進次郎事務局長の下で事務局長代理を務め、人生100年型年金をはじめとする進次郎氏の社会保障改革案をまとめてきた人物です。
安倍内閣の内閣官房参与を務めた。藤井聡、京都大学教授が指摘によると、年収の壁撤廃をはじめ進次郎氏の年金改革案は自分で思いついたものではない。国民から金を吸い上げたい財務省が長年温めてきた内容です。財務省と厚労省は年金制度の保険料収入を増やし、年金給付を減らす取り組みを進めているのです。国民の反発が強いから、人気が高い小泉進次郎氏の名前で提案させたわけです。現在、進次郎氏の政策ブレーンとしては、後見人である菅義偉、前総理の首相秘書官を務めた。大沢源一、財務省主計局総務課長が、家庭教師役となって政策を指南している。財務省関係者と言われる。アンコントローラブルで何をやるかわからないと見られていた進次郎氏もすっかり財務官僚に取り込まれてしまったようだ。年金保険料をいつまでも納付できるようにするといった内容が記されています。もう一人名前が挙がるのが元厚労官僚の山崎史郎氏です。山崎氏は厚労省の社会援護局長を経て岸田内閣で内閣官房参与となり、全世代型社会保障構築本部の総括事務局長を務めています。進次郎氏が提案する子ども保険の発案者でもあり、進次郎氏が総理になれば山崎氏が官房参与に留任して社会保障改革を推進するのではないかと考えられています。官邸関係者、山崎氏は介護保険制度を策定したことでミスター介護保険とも呼ばれる人物で、当時厚生大臣として介護保険法案を成立させたのが進次郎氏の父小泉純一郎氏です。つまり伏見代にわたるブレーン的存在となっています。進次郎氏の社会保障改革の柱は人生100年型年金に加えて子ども保険と勤労社会保険の創設です。子ども保険は児童手当を拡大するための新しい社会保険制度で、サラリーマンから年金生活者まで新たに保険料を徴収します。勤労社会保険はパートやアルバイトなどの非正規社員全員を厚生年金や健康保険に加入させ、保険料を徴収する仕組みです。進次郎氏の父小泉純一郎氏が首相だった時代の負の遺産は100年安心を謳った年金の大幅改悪です。これにより保険料の大幅引き上げや年金カット、さらに健康保険料の値上げが行われました。そして20年後に息子の進次郎氏が総理になれば、人生100年型年金を掲げてさらなる改悪を進める可能性があります。経済ジャーナリストの荻原博子氏はこう語っています。父の小泉純一郎氏が首相になった時、自分の政権では消費税を上げないと宣言しながら、年金や健康保険の保険料を次々に引き上げて国民の負担を増やしました。その結果国民生活は厳しくなり、彼の政策によって日本で格差が広がったのは明らかです。進次郎氏も父と同様に年金改革などで社会保険料の負担を増やそうとしているため、もし2代目小泉政権ができれば、日本社会の格差はさらに広がる可能性があります。国民は安心できない伏見代の年金の大幅改悪に騙されてはいけません。これは働き続ける限り、年金保険料を払い続ける制度を想定していることがわかります。そして、総裁選の出馬会見ではさらに年収の壁を撤廃し、働いている人には基本的に厚生年金を適用するよう制度を見直すと発表しました。これにより低収入のパートや第3号被保険者、非正規社員からも厚生年金保険料を徴収することになります。国民にとってはまさに年金の大幅改悪と言えるでしょう。いかがだったでしょうか。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。皆さんはどう思われたでしょうか。前向きなコメントを残してくれましたら嬉しいです。
この動画が気に入りましたなら、高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは、またお会いしましょう。